青いブルー泡がく部屋には入らないメンバーの一つしか泣いてるの窓を開けるよ太陽が来ても見てたどうしてだろう
ないでくれ期待かけないでくれくれ今言ったことを忘れておくれあんたをかけておくれたまには褒めておくれどんな技を知れてくれ放っておいてくれ言ってくれよ大丈夫だって言ってくれよ俺らだったね
ようこそ TMG ライブナイトボリューム19ボリューム19だけど20回目です。ようこそ。ありがとうございます。誕生日。あれ誕生日。誕生日はなんだ。牛乳だ。
嵐を咲いてゆけ嵐を咲いて